クラブ系の馬を出すなら一口馬主全員の許可が必要、に対するみんなの反応。クラブ系の馬を出すなら、一口馬主全員の許可が必要なんて言われてた頃が懐かしい。3年前にオルフェとドンナは来るけどジャスタウェイは難しいかもって言ったら、何言ってんだって言われそう。最初期ですらまず登場済みの馬をよく見ろって言われてたやつじゃんそれ。クラブ馬は来ないって書かれるたびに、大気やシティがいるだろってツッコミが入ってた思い出。大気やシティの場合は権利が変わってた説や、社大系ほど大きいクラブじゃないからって言い訳してたぞ。タクトの一口馬主の住人が馬娘になるまで成仏できないって言ってたら、あっさり成仏できるようになったんだよね。一口馬主を通さずに勝手に馬娘に許可なんて出したら、切れた一口たちが出資をやめてクラブの経営が傾くリスクがあるから、許可なんて出せないって言ってるのも見たことある。一口全員に話言ってたらもう絶対に漏れるよね。ほとんどの馬娘オタクが競馬初心者で、一口馬主に関してもたくさんいるって程度のふわっとした知識しかなかったから、一口馬主一人一人が個人馬主と同じぐらいの権力があると思われてた。一口馬主やったことある人間なら、出資者に何の決定権もないことはよく知ってると思うが、なんであんな謎の噂がまかり通ってたんだろうね。ついでに、言えば馬娘の影響で一口馬主辞めるような人間はもっとそれ以前に一口馬主解約してそう。基本的に一口馬主って腹の立つことの連続だし。それこそ一口側がイクイノックス現役続行希望しても無理だったろうしな。馬娘になったから一口馬主辞めますって客が、馬鹿にならない数いたら許可も通らないんだろうけど、つまりはそうじゃなかったんだな。まあわざわざそんなことするのが大量にいるとも思えんよな。むしろ新規で一口入った人の方が多いんじゃないか。サンデーの一口とか大人気なのに、馬娘に許可出したぐらいで出資辞めるとかはないだろ。辞める人出たらラッキー席空いたわ、って言われるやつ。なんなら某ゲームセットって、特定血統の一口セット出すクラブ出てきたからな。たくましい。ウィンウィンな関係築けてたら嬉しいよね。なんなら昔はクラブ馬以前に、新規馬娘は来ないなんて言われてる時期もあった。馬をきっかけに馬主を志したみたいな人が、ちょくちょくいるくらいだからな。ダビスタきっかけとかもいたから歴史は繰り返すんやな。競馬業界自体が割と連携取ってくれるようになってるし、コンテンツとしては相当息長くなりそうだよね。ダーレイの話によると馬娘関係ぽいところの種付けがなんか増えてるから、結構歓迎らしい、眉唾なことこの上ないが。共同馬主はさすがに全員権利保有してるから、全員うなずかないとダメそう、なんで明日の許可取れたんです?みんなの言う〇〇の壁は信用できないものの筆頭だからな。まだシルクレーシングはわからんってのは間違ってはないけど、ここまで来てそこだけダメなんてことあるかねってなる。まだ残ってる説は、金子馬は来ないくらいか?ディープインパクトは来ないは何年後かな。金子はわからんけどシルクは時間の問題だと思う。金子はまあ無理だろうなって思ってるけど、他にも案外 NG 出してる人いるんだろうか。今は馬主は OK だけど登場しない説とかになるのか。基本的に同じ馬主から出せるのは二人まで、目白だけは例外で二人以上出せる説もあった、とプロ登場で消えたけどね。目白も目白商事と目白牧場で二頭ずつだから、初期の傾向としては間違ってないんよ。だからそれ以上出ないって言ってたのがおかしいだけで。各馬主から二人までの縛りは実際あったかどうかはともかくとして、初期キャラに、同じカラーリングのキャラが多すぎると混同されやすくなるから、自主的に選出を絞ってたという可能性はある。むしろ一人のオーナーの好き嫌いで左右される可能性がある個人馬主より、話題性なんかがあると判断すれば、ビジネスライクにもサインが出るであろうクラブ法人の方が、コンテンツとして軌道に乗った今では緩いのかもな。馬主の許諾よりも開発チームのスピードがボトルネックになるとは思わなかった。V はじめ金子系の馬を出そうにも、アスケラ周りの実装で手が回りそうもない。ライブやるから倹約できないのとか、コンテンツの規模的に小回り効かないとかね。ジャスタウェイはいつどこで出しても話題にできるジョーカーみたいなやつなのと、馬主に脚本書かせた方が面白いぞって言われるリスクが高い。
そりゃ大和やレベルは脚本家業界の中でも上積みになるしな。古めの権利不明になってそうな馬の方ができるのかって感じだ。個人的に北さんが来た時が一番衝撃がすごかった。どんなもんかと何年か様子見されてたってのは、実際そうなんじゃないかと勝手に思ってはいる。そうだねとしか言いようがないファースト PV。まああれ見せられて今の扱いは想像つかんよな。セイフラに目覚めて尊重になった人もいるからな。アプリ配信前に許可、許諾の関係でリリース遅れてるわけじゃないってアナウンスあったんだけどね。そうなんだ、じゃあ本当に何が許可取れてるかわからんな。うちの子でシンデレラグレイみたいな漫画描いてくださいよ、とか言われてたりしてな。簡単に言ってくれるなぁ、ってなるやつじゃん。くずみ先生みたいなのはそこら辺から生えてくるわけじゃねえんだぞ。オルフェイブルは今年の顔出し何かやりそうだな。そりゃそうなんだけど、吉田兄弟に馬娘というオタコンテンツが認知されてるということに、少しじゃない恐怖みたいなものを感じた。これもまた普通だったら入らない層が競馬に来たから、ダビスタとかみたいな認識なのかな。吉田兄弟もコパさんとこみたいに、設定が見せられてあでないこうでないとか打ち合わせしたんだろうか、さすがに法人内でそういう折衝担当する役職の人がいるか。もっとレオタードが良いなとか、言ってネオユニバースがああなったかもしれないと。モハメド殿下に認知されてるかもしれないと考えたら多少マシに感じる。配信直後にゴドルフィンの末っ子がゲームやってるって噂聞いたよ。実の兄弟姉妹は気軽には増やさないって感じはする。社大系は実際初期のインタビューか何かで、コンテンツとして成功するか見極めてから許可出すか決める、って感じのスタンスだと言ってたような。ほとんどゲストキャラみたいな扱いだけど、猛獣登場は衝撃だった。あれやれるならフランケルとかも出せそうだよな。いやー今回もいい話だった、続きますか、の直後に出てくる凱旋門と猛獣の文字は本当に声が出た。偽名から本物になったんだぞ衝撃だわ。名前を出すってのは必ずキャラとして出すってのとセットでやってきたから、猛獣の衝撃はすごかったな、国内のあれそれより許可取るの難しいだろ。朝霞さんのエスポ発表時に、グリーンチャンネル他競馬関係者からのお祝いが多くて、改めてこのコンテンツ唯一無二だなってなった。ここまで来るとジャスタはできないじゃなくて、なかなか実装しないだろうな、馬娘の大目玉企画として出すタイミングを伺われてるやつ。今年のハニバで育成実装ジェンティルドンナで、サポートがジャスタウェイの可能性を信じてる。公式キャラの一覧の順序も許可取れた順説は根強いよね、へんてこな順番だったり、新発表された娘が変なとこに追加されてたりするし。実装されると名前を出せなかったあの馬や、偽名馬がなかったことにされるの耐えられない。ブロワイエみたいなパターンもあれば、ブリュクスマンみたいなパターンもあるからな。交渉の噂が出てもそこからキャラが登場するには、1年近くかそれ以上かかるわけでね。その上スケジュールが年単位だからね、イニシャルコストが語られがちだがランニングコストも大変だ。ステイはアニバ枠かね。シルクやサニブもだけど97って今押す要素ないから、だいぶ後回しにされそうな気がしないでもない、多分スタブロで来るあいつに合わせてもっかい90年代後半組増えないかな。ディープが来なくてコントレイルが来たらちょっと笑うかもしれん。タイテームは出てきてほしいけどな、TTG とも絡めるしマルゼンがようやく孤立から解放される。改めてトニー・ビン3区めちゃくちゃひいきしてる、特にジャンポケ。アニバのミニストーリーは、サイ・ゲームスはトニー・ビン3区をひいきしているってなったよ。北さんやるならブラメンテいるよな、タキオンとカフェいたらジャンポケもいるよな、爆心王いるならノースフライトもいるよなってやってたら、トニー・ビンの血筋増えたってなったのか、最初からトニー・ビンをしてよなぁしたやつがいるのか。ジャンポケじゃないけどガイアがあーだこうだ言ってる間に、裏では話が進んでるんだよなぁ。アニメで来る？情報なさすぎて来ないんじゃね？ってなってたら速攻でフィグアまで来た、ブラメンテジャンポケ匂わせで謝罪解禁の兆しか？と、騒いでたら普通に出てきたネオユニ、アニバはオルフェとどんなだよなとなってたら一気に来たノースヒルズ、予想が良い意味で裏切られるのはなかなか楽しい。割と露骨なデザインなのに、どっかの番組でうっかりお漏らしした時に、ジャンポケが隠れ蓑になってたのはダメだった。
社大系一斉解禁で、ここが来るからあそこも来るだろってクラブは増えたけど、逆に個人馬主はどっから来るのか見当もつかなくなった。社大解禁して出される馬が、ロイス&ロイスとかサムソンビップ混ざるのわけわかんないよ。話変わるけどもっとダートをアニメとか漫画とかで取り上げてほしいわ。クラシックからコバ王道は若干縮小気味だし。やるか、金引きり主人公。まだ足りないとはいえキャラも揃ってきたし、0年代から10年代まで駆け抜けてく群像劇的なやつやってほしい。トランセンドやらフリオーソやらまとめて出したのは、それやるからって可能性がごくわずかに。地方系強化に合わせてダートも増やすんじゃないかな。ウィンも来たし、ウィンブライトとかジャスタにしてもステゴにしても、香港実装のタイミングが綺麗だろうね。そこで竜王も来そうだ。エレクトロキューショニストとハリケーンランは、頑張ったら出せると思うとハーツくらいももうすぐか？ドバイ実装はマジでやってほしい。ダートというか地方競馬の話だと、太陽の牧場王という名作が。ゴドルフィンマイルはまだしも凱旋門構想しちゃうのはやりすぎだろ、とか思ってたら、なんか現実が追いつきつつある。サブチャン全面協力とか藤田社長の野心的な動きは、かなり許可取りや交渉にプラスになってるんじゃと思う。基本的に競馬界は新しい人、特に若い人を取り込もうと常に躍起になってるから、また都内チャンスなのよ今。見えてる情報だけで推測するとろくなことにならないという、競馬予想にも近い感覚だった。メイン2部もしばらく更新なかったよね、ラインクラフト主人公って予想はあった？一応ティアラ路線やるって予想はそこかしこで見たし俺もしてた、ラインクラフトとは思わんかったし、同期大量に連れてくるとも思わんかった。今年はアニメもやらんだろうから放映まで出し惜しみするとかないだろうし、いつどこから新馬娘が来るかわからない、またどっかのクラブの開放と同時公開とかやるかもしれん。わからんぞ、ライブか舞台でまた発表するかもしれん。まあ今年はオルフェとドンナが半分確定みたいなもんだったから、ある程度心の準備できてた、去年のネオユには。マジで想像もしてなかった上に、社大解禁が強すぎてジャンポケリークがありがたかったまであったし。ブーム最初期から陣営が馬娘を話題に出してた名系エールは、本当に期待していいのかい？許可だけなら結構な数取れてそう、実装する工程考えると全部は無理だから、どう出すかの方が重要なんだろう。うららの許可取り時期的にも、あの消えた4人もすでに許可取れてたんじゃないか説あったな、マジで練り直しのために出なかったのかな。あとは金子さんとモハメド殿下とジョン・マグナー夫人と、アガカーン殿下あたりから遊女いただければ。フリオーソの今のオーナーはモハメド殿下だぞ。なんか、居酒屋のヨタ話から始まったみたいな企画が、随分遠いところまで来ちゃった感じあるな。馬娘の解説動画も上げてるので、他の動画もぜひ見てくださいのだ。ぜひ、高評価、チャンネル登録お願いしますなのだ。最後までご視聴ありがとうございましたのだ。